にゃーにゃーん、どうもこんにちは、シュン TV シュンのシュンネコです。今回も RPG のレストラン経営ってどうなのやっていきたいと思います。パート5ということで、前回は、ついにね天使を倒しまして、まあそっからね、確か家に戻ってちょっとチンジャオロースを作ろうっていう感じだったと思うので、とりあえず家にね帰りましょう。多分そうやったと思うんですけどね。なんかちょっと記憶がない、ちょっとね、曖昧なんですよね。なんでだろうね。そこまで立てないんですけどね。さあ、家はどこでしたっけなんですけど、ここあ、ここやったね、家は。入りましょう。さあ、家に、まあ、ちゃう、家じゃない、レストラン。いやいや、なかった、レストランやった。さて、早速準備に取り掛かりましょう。そういえば、あのシューマイ、汽笛なんとかどう、がどうのって言ってたわね。あ、シューマイって天使なんだ。シューマイが天使。一度調べておくか。ネットで検索っと。おー、どうした？なんだ、レシピ真似しても合法じゃん。シューマイの破壊か。これで堂々とお店を開けるわね。え？あれ？あれ、まあいいのか。さて、レストラン、ボゴムポーション、グランドオープン。え、待って、チンジャオロースだけで、回転するの。大丈夫？メニュー1個しかないよ。数日後。大丈夫？メニュー1個しかない。おー。いらっしゃいませ。おすすめはチンジャオロースでーす。カレーライスください。あれ？あらかしこまりました。あーね、ちょっとカレーライスも作り、待って、カレーライスは作り置きで温むだけだからすぐできて楽ね。違う、そこはちゃんと作りましょう。ちょっと作りましょうよ。お待たせしました、ハイパーカレーライスです。あれ、ちょっとハイパーついちゃってるよ。ありがとう。いらっしゃいませー。おー、あ、いいな、いいな。なんか繁盛してるじゃん。あー、動かせるんだ。じゃあ、セーブしましょう。ほい。さあ、じゃあちょっと、なんか注文を取る。ねえ、誰？ねえ、リード。この後はどうするの？そうだな。補給のために、一旦、オートかな。ボートへ戻るのはどうかな。それがいいわね。ダンジョンでかなりアイテムを消費しちゃったから。賛成。久しぶりにオートで羽を伸ばそうかな。新しいマジェストも欲しいわ。しかし、リード。俺たちは宿へ行けば全回復できるんだ。わざわざこんなところへ来る必要はないんじゃないのか。まあ、いいじゃないか。息抜きも必要だろ。情報の整理もできるし。そうよ。何めたいこと言ってんの、エリオットは。本当に、あんたはあれね。何、あれって何、あれって何よ。無言の沈黙続けるよ。すまない。ああ。なんかかわいそうだよ。あ、ごめんなさい。注文しなきゃね。おすすめは、チンジャオロースです。ピーマン抜きがもっとおすすめです。自分がピーマン苦手だからと言って。てか、ね、ピーマン好きな人もおるかもしれないよ。ピーマン抜き？変わってるな。ここの名物か？よし。おすすめなら、俺はそれをもらおう。ちょっと、いいんですか？そんな無理してピーマン抜き頼まなくてもいいんですよ。私もそれください。ピーマンのナイスバロースなんて珍しいから SNS にアップしようかしら。おっと、逆にピーマン抜きがなんか人気を高めてる。じゃあ私もエリオと、おっと待って、ピーマン抜きチンジャオロースが3票ぐらい入ったよ。どうした？なんでこんな無言タイムなの？どっちが正解だ？別にどっちでも大丈夫ですよ。どっちでも大丈夫ですよ。普通のチンジャオロースで。
あれ、なんか、怖いよ、なんか、そこは空気読んでよ的な感じかい？なんでこんなエリオットだけ、かわいそうなの？ちょ。おかしまいましたー。どっちも正解だった気がする。エリオット、ごめんね。あ、なに、どうした？どうした、アリサ。しまった。ピーマンなんて使わないと思うから買ってなかった。ピーマン抜きだけにしとけばよかった。あー待って、そもそもピーマン抜きのチンジャオロースが作らない気でいたの？どうしよう。キャンセルはかわいそうだもんね。この流れで、普通を選ぶなんて、相当の覚悟のはずよ。勇者よ。何か別の苦いもので代用するしかないわね。ここにある苦いものは、何？ナス？いや、ナスは苦いか。何があるんだろう。お、まさかの、まさかの、コーヒー、きっとコーヒー豆で代用できるわ。本当に？できた。コーヒー豆入りチンジャオロース。でも、見た目で、コーヒー豆がバレバレね。せめて、色をなんとかしなきゃ。そうやね。だって、コーヒー豆茶色とかだもんね。だって、ピーマンは緑だもんね。そうだね。食べられるもので、緑色に塗れればベストね。緑色、ペースト、え？待って、コーヒー豆緑色に塗るんですか？え？わさび、辛くなるよ。コーヒー豆にわさびを塗れば、味も見た目も完璧ピーマンよ、本当に。待って、エリオットがかわいそうに出てくるよ。お待たせしました。主食のチンジャオロース3名様分と普通のチンジャオロースでーす。ピーマン抜きは、昼食なんだ。来た。さあ、で、大丈夫、エリオット。今日も、待って、エリオットの話は、なんかあれ？今日も無事に終わったわ。明日は初めての定休日ね。ちょっとなんか、ネギオとの話はなんかちょっとなかったことされてる。今週の売り上げは、4000ゴールド。おー、でも、まあ、1週間で4000ゴールド。どうなんだろうな。1ゴールド切れて考えたらちょっと少ないような感じするけど、なんか1ゴールド、1ゴールド、まだ、10円とか考えたら、まあ、でも4万だな。え、どのぐらい金庫に入れておこうかしら。え？え、何怖い。え？金庫に入れる金額を指定してください。え？何これ？怖い。なんで？え？どうしよう。まあ、4540ゴールド持ってんだよね。で、今週の売りが、まあ、4000ゴールドでしたと。いや、まあ、そんなね、ああ、待って、途中で取り出すできないのか。あ、そうか、なんか武器を買うために、そうか、2500ぐらいにしとこうか。ほいほい。でも、これ、でもね、なんかその金、普通の、まあ2500にしとこうか。これであと2045度残るからね。はい。あれ？ちょっと少なかったかな。まあ、ローンの返済期日までに手持ちを出せばいいか。あ、ちょっと少なかったんか。そうか。でも、チンジャオロースの手応えはいまいちだったかな。それもの。もうちょっと他に考えようかしら。そうだ。明日はまた別のレストランに行って、アイデアを探してこようと。おー。さあ。だから、まあ、とりあえず、チンジャオロース編は終わりかな？完結かな？はい。ということで、今回のパート、なんかね、ちょうどいい感じなので、ここまでにさせていただこうかなと思います。次回は何のレシピなんかなってことで、もしこの動画少しでも良かったと思ってくださいましたら、高評価、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。ってことで、それではまた次回の動画でお会いしましょう。ということで、ありがとうございました。アニメみたいな動画、シュネコとネシュン、毎月月末を目標に投稿していきます。お楽しみに。
最後まで動画を見てくれてありがとうございます。左側の動画は最新動画、右側の動画はおすすめ動画です。 Twitter などもやってますよ、よろしくお願いします。チャンネル登録は画面左の丸のボタンをタップか&クリックでできますので、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。ということで、それではまた次回の動画でお会いしましょう。ということで、ありがとうございました。